はい、別館です。今日はですね、ゲストでね、はい、ワールドネットワークでミーさんに出てもらった、佐藤ミーさんに出てもらったんで、今日はね、実はこの2人は旅行の達人というかね、女達人と、一応随分ね、旅行経験があって、まあ、いろんな、ね、書いたりね、発言したりしてる人で、今回ベトナムの、ね、映像を見せてもらいましたけど、今日はですね、女が1人、ね、うん、はい、旅行するとき気をつけなければいけない5つのことっていうね、ようなことでちょっと話聞いてみたいと思いますけど、ね、はいはいはい、どうですか、まず。いや、バックパッカーから始まったね、変な人についていかない。いや、俺はもうその通りだね。はい、いや、本当いるんですよね、うん、なんか怪しい人、うん、いますね。いると思うね。日本人の女の子って特に狙われ、うん、ね、優しいからほいほいってついていっちゃったり、断りづらかったりとか、うん、なので、声かけてくるんですよね。うん、それありますよね。はい、例えば例を挙げるとね、例えば、はい、あなた どちらから来ましたとか、はいはいはい、日本人ですかとか、なんか私例えばモロッコとかエジプトとか、あの辺に行った時に、中東行ったね、アフリカか、はい、ハロー、名前はどっから来たの、うん、で日本人って分かると結婚しようってなるんですよ。即来るか、結婚しよう、3言目に3つ目にもそういうのになっちゃう、はいはい、そういう日本人の女の子って結構狙われますから。なるほどね。日本に行きたいっていう思いがね、やっぱり強かったり。それともう一つはですね、これちょっと私はトルコへもう5回ぐらい行ってるのかな、うん、もちろん仕事でね、うん、その時トルコで聞いた女性コーディネーターから聞いた、ね、話ですけど、日本人の女性は、うん、トルコ人はもう手ぐすね引いて待ってるって。でトルコとにかくもう口説きまくると、はいはい、親切しまくる。でなぜかというと、イスラム国の人と、うん、イスラム教国の人は、うん、絶対女性は結婚するときはバージンでなきゃダメだと、はい、結構調査してね、そうじゃないとなるともう資産金から何からみんな叩き出される、うん、でだからそういう意味ではそんな簡単に自由恋愛ができないとなると、自国の民じゃなくて海外から来た、ね、はいはいはい、女性が言うと、それで日本人が一番落としやすい、はい、ね、親切にするとほだされて一緒に、ね、アバンチュールというかね、うん、昔で言う言葉で言うと、う、ね、なんか手出せるみたいな、ちょっとそういう感じに、そういう、だから思わせてしまう、一番それがあれだから、で情けないって言ってましたね、その彼女もね。あんまりちょっとね、今美穂さん言ったようにあんまりひょいひょいね、ついてきすぎると、それでいいと思ってるけどね、日本人としてちょっと恥ずかしいっていうねことを言ってたりしましたけど、会話をね楽しむとかならいいんですけど ね、その場でコミュニケーションを、いろんな、ね、人たちと出会ってねっていうのはいいと思うんだけど、なんかこうついてくとか、ついてくって感じがね、二人きりでどっかでも見事目にはね3回目には結婚しようってね、びっくりしましたよ、これ挨拶なのかなって思いました挨拶がイスラム圏の挨拶かなって、変な男にね、つきまとわれないようにね、ついていかないってことですよ、うん、で佐藤さん、みーさんの場合は、私で怖かったことは、うん、やっぱりぼーっとしてちゃいけないんですよね。ぼーっとしてちゃう、携帯持ってぼーっとしてたら、うん、急にこう3人か4人ぐらいの人に、うん、それも女性なんですけど、うん、もうパリでだったんですが、急に囲まれて、うん、でこうもうアンケートっていう形でみんなでアンケートって言ってくるんですよ。でそうするとアンケートってここにこうその紙が来るんで、うん、下が開いちゃうんですよね、うん、でそうするとその下隙にもうバッグを持ってっちゃったりとか、あ、バッグの中身、ね、そう、うん、こう囲まれ、女性、向こうも女性の方が来るんですよ。でアンケートって来て、で、アンケートってやってる先もうその下で、だから常にもういつも気をつけてないと、地図を見たりとか、うん、ね、その携帯見たりして、うん、こんなやとぼーっとしていかにおのぼりさんっていう感じはダメだと思う、ね、目的を持ってスッスッスッと歩いてるみたいにしてないとね。 それも昼間パリでですよ、うん、パリでもういろんな人がいっぱいいる中で、うんうん、もう急にガーッと来て、アンケートしてくださいって言って、
え、何アンケートって言ったら、もう下でバッグをゴソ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 してるんで、それは引っ張るっていうよりも引っ張ったりもなんか開けたりなんかしてるんで、で手がもう使えない状態に、3人ぐらいで囲んで、もうだからぼーっとして、もういつ危険があるかわからないから、もうぼーっとしてちゃいけないっていうことですね。切り詰めちゃんとしていかないといけない。皆さんお分かりになったでしょう、はい、変な男にはついてこない、はい、変じゃない男にはついてって言ってはいけないですからね男のねあれには気をつけなさいとね、はい、いうことですよ。変な女にもついてっちゃいけない、はい、あ、そうですね、そうですね。で2番目は、アンケートとかやってくるね、うん、あのね集団でやってくるってその通りなんですよ。怖いですね。それとね、一時フィリピンに入って今もあるのか分かんないけど、あの観光客で行くじゃないですか、はい、その男でも女でも行くとね、近づいてきて、あ、日本人ですか、私日本に働き行ってすごく親切されました、とても嬉です、日本人大好きです、だから私案内します、いやお金取りませんいいですとか言ってね、でこっちがあれですよとか言って、で、あ、親切だなと思って、だからあの飲み物買ってきますとかで、あーって言ってるうちにコーラにストロー入れたの、日本語でこう持ってきて、はいどうぞって、そこに睡眠薬が入ってる、でそれ飲んでチューチューって飲んだら、はい古典前後深く押すと、もうパンツ一丁だけになって目が覚めたらパスポートも現金も全部取られ、パスポートも売れるからね、はい、っていうような、あのその詐欺兼強盗みたいなね、こういうのがすごく多発するっていうのがありましたね。だから日本人だから、でよく私昔前日本人日本行って親切されて日本人大好きですとかね、っていうそのパターンでね、気をつけましょうっていうね、うん、ありましたけどね、はい、では今そういう気をつけるのと、うん、3番目の、はい、私あのその詐欺で思い出したんですけど、あのタイに行った時に、うん、なんか宝石詐欺みたいなのが結構流行ってたんですよ。あのまあ日本人、まあ、例えば観光で来てる日本人がいて、うんうん、である人が声かけてくるんですよね、うん、今日はなんか政府が主催している宝石のなんかフェスティバルの最終日だから、でこれをあなた買ってで日本に戻って売ったらもう何倍にもなるみたいな詐欺がすごい流行っていて、でもちろんこう断っていくんですけど、またちょっと移動したらまた違う人が声かけてくる、あなた宝石フェスティバル行ったみたいな。なるほど。でだんだんまたちょっと移動したらまた違う人が声をかけてきて、なんか信用させるんですよね。結構手込んでるね。すごいですよ。で、ちょっと色気持ってね、まあ、いい宝石でも安く買えたらなと思ってたらダメだね、はいはい、でなんかちょっと無料の観光地に連れてってあげるって言って、うんうん、あのまあ、それ観光しながらそこの、うん、そこに待機してた人が、はい、またあなた今日こういうフェスティバルが最終日だけどもう行ったみたいな、そういう風に声をかけてきてどんどん信じさせて、最後はなんかもう集団型詐欺みたいな、でこう最終的にはこう連れて宝石のところに連れてかれて、うんうん、こう買わされると。あの安いの高くで買わされる、はい、であのこれでいいよねって、うん、なんか袋に入れてで住所書いてねって言って、うん、住所をなんか書かされるらしいんですけど、で蓋をしたよってこれ送るからねって言って、あ、送るからね、送るからねって、じゃ現金だけ払わせて、はい、あれ払わせて現物はよこさないと、あ、これ、ね、あのそのまま持ってったらなんか空港で捕まるからみたい なんかそういう感じでうまいことを言うらしいんですよ。それはすごいね。これは国としてはどこだった？あそこはタイでした。あ、タイか、はい、あ、タイも私何度も言ったけど、あ、それは女性にやるんだね多分ね、ですかね、宝石だからね。あ、でも男の子もそういうのにあったって聞きましたね、うん、うん、私は取材もやったからあんまりそういうのはなかったんだけど、そう、ね、ま、毎晩だってキックボクシングのラジャダムスタジアムとルンピニースタジアムっていうね、交互にやってんで、毎晩あのコーディネーターによってもうリングサイドを取ってくれてね、いる間ずっといつもあれ行ったっていうね、あれはあったけど、あんまりそういう変な方に あんまりそういうね宝石ね関係とか女関係はなかったからね。さあそちらはどうですか、じゃあ改めて。
食べ物ですね。食べ物やっぱりあの外でこう美味しそうなジュースって売ってるじゃないですか、その場でこうフルーツを絞りたてっていうの で、でついこう喉も渇いちゃうから美味しそうですね、買って飲むと大変なことになるんですよ。結構あの外の屋台で売っているジュースって特にもうあれ博打ですよね、本当にもう当たるか外れかっていうぐらいもう当たっちゃったら大変ですね、大変なことになるんで、外でこう絞りたてのジュースほどもう怖いものはないですね。あれはね氷で当たっちゃったりすることもあるみたいですね。美味しい、すっごい美味しそうなんですけどね、こうフルーツいっぱいもね、盛り盛りに魅力的ですよね。そうなんですよ、新鮮な、あ、南国のね、そうあれだとかね、でも喉がもう乾いてるから、もう安いよどうぞって言って、あ、ってなっちゃう、もう大変なことになりますなったんだ ね、なりました、はい、そういう経験もありますから皆さん、あの本当に飲み物はね、気をつけた方がね、これはね、水は分かんないですよ。あの私ね、自分がマニラでねスタジオやってた頃はあの月に10日間ぐらいはね向こう行ってたんですよ、ね、その時は生水飲んでも全然大丈夫だと、うちが私が住んだとかね、でそういうやつはいなかったけどね、ちゃんと煮沸するかミネラルウォーター飲んだ方がいいですって言われたけど、ただやっぱりね場所によってね水道管がちょっとおかしくなったりどこね、あいとかその生水もおかしいし、あの向こうの人は現地の人はね割と強いっていうね、慣れてるせいもあるからね、これ飲み物は本当に水とかね気をつけた方がいいですよね。そうですね、なるほど、びっくりです、ね、はい、変な男についていかない、ね、はい、水注意ね、いろいろこういう今どんどん注意が上がってますけどね、あのさっき言った宝石の問題で言うとね、宝石の問題で言うと本当にそういうトルコ行った時絨毯屋、やっぱり似た、ああ絨毯連れてくまれますよ ね、どんなことあっても連れてっちゃうので、スペシャルフライスフォーユーとか言ってもうとにかく絨毯屋ってもうとにかく店行こうさせるというね、もう安くてこれも今すごいね掘り出し物だとかね、もうとにかく買わせよう、はい、あのもう一つはねインド行った時かニューデリーとか軽かったものそうだったね、もう強引だね、一回インドのなんとかサリーとかなんとかずっとね見てみようって気になるじゃない、もう買って帰るまでは絶対離さないみたいな断固たる決意がインド商人のねあれとかね、だから本当にあんまりあの一人で行かない方がいいかもね、一人旅の場合でもしょうがないけどね、もう本当に強引に売られるよ ね、 ね寄ってたかってね、それで断固たる態度見せにくいじゃん日本人ってのね、あ、はいはい、まあ、曖昧にしてるとどんどんっていうね、いうことでまあこういう旅のねあれのね注意、達人からのまだまだたくさんあると思いますけども、今日はこの辺にして、はい、ということで、はい、ありがとうございました、はい、ありがとうございます。